おはようございます。夏目漱石が円覚寺を訪ねたのは明治27年の暮れから28年に至るまででした。菅虎夫の勧めで円覚寺参内の紀元院に私宿して、当時の円覚寺の館長であり修行道場の師家であった釈宗円老師に参禅していました。この時の体験は後の小説門に描かれています。漱石が参禅したのは10日ばかりでありました。門に書かれているのは小説ですから必ずしも事実とは言えませんが、しかし当時の円覚寺の様子がよく描かれています。今から129年前の円覚寺の景色であります。山門を入ると左右には大きな杉があって、高く空を遮っているために道が急に暗くなった。その陰気な空気に触れた時、漱石は世の中と寺の中との区別を急に悟った。静かな境内の入り口に立った彼は初めて風邪、風を意識する場合に似た一種の寒気を催した。彼はまずまっすぐに歩き出した。左右にも行く手にも銅のようなものや陰のようなものがちょいちょい見えた。けれども人の出入りは一切なかった。ことごとく石箔として錆び果てていた。というところであります。杉の大木がたくさん鬱蒼としていて、昼なお薄暗く人のいない様子がよく伺えます。この頃はまだ拝観寺院ではありませんでした。私が鎌倉に来てからの30数年でも大きく変わったものでした。まだ境内は舗装もしていなく鬱蒼としていたものでした。大きく変化したのはやはり下水道の工事をした時に参道をきれいに整備したのでした。合わせて境内の電柱もすべて地下に埋設されました。私が鎌倉に来た頃には下水道はなく汲み取り式のお手洗いでした。修行道場のお手洗いは修行僧が汲み取りをして畑で肥料にしていたのでした。それから平成15年に奥入瀬渓流を観光していた観光客が突然落ちてきたブナの木にあたり重い障害が残ったという事故がありました。そして国県を訴えたのでした。結果として裁判では国県の責任を認めたのでした。国と県に管理責任があったということなのです。それから管理責任ということが言われるようになって、円覚寺でも倒木の危険のある木をあらかじめ伐採するようになりました。随分と杉の大木が危ないからといって切られてしまったのでした。大木も切られ、参道も舗装されて明るくきれいな境内になりましたが、かつての鬱蒼とした趣は失われてしまいました。私が平成10年から住まいとさせてもらっている院寮というところも、初めは外から見ることもできないほど木々に覆われていました。漱石の門には当時の釈宗円老師のお住まいである院寮に至る道筋を次のように描かれています。山門の通りをほぼ一丁ほど奥へ来ると左側に蓮池があった。寒い自分だから池の中はただ薄濁りによどんでいるだけで、少しも症状な趣はなかったが、向こう側に見える高い石の崖外れまで円に欄干のある座敷が突き出しているところが文人画にでもありそうな風致を添えた。あそこが老子の住んでいられるところですと義堂は比較的新しいその建物を指したとあります。そこから当時の釈宗円老子にお目にかかるのであります。門には次のように書かれています。老子というのは五重学校に見えた。赤黒い艶のある顔をしていた。その皮膚も筋肉もことごとく引き締まっ
ってどこにも怠りのないところが銅像のもたらす印象を宗助の胸に彫り付けた。ただ唇があまり厚すぎるのでそこに幾分の緩みが見えた。その代わり彼の目には普通の人間に到底見るべからざる一種の精彩がひらめいた。宗助が初めてその視線に接した時は暗中に卒然として白人を見る思いがあったというのであります。50歳くらいに見えたという宗円老師ですが、その時には満34歳であります。そこで門には宗円老師から父母未生以前本来の面目という考案をいただいたのでした。先日いただいた安倍義重選手第一巻にあるある全貌の消失にはちょうど100年前の円覚寺の続投案の様子が書かれています。この寺は円覚寺の正門を入って一番奥の大梅院という寺の左側にある。わら屋根の門の前は坂になって門の間近には一層の竹が生えている。そこを入るとまた石段を登って正面に本堂があり、その右側面に栗の前には小さな池があったり盆栽が置かれたり、ところどころに花が植えられたりしていつもきれいに掃除されている。禅寺の落ち着きを現じて峠寺の明るさを加えたような趣のあるところであったというのであります。そんな続投庵の一室に安倍義重氏は住んでいたのでした。円覚寺の寺内でもここはまあ一番位置の高い方であって、そこからは一面に山内の青葉が見渡され、縁側に立ちでも せねば寺の外の寺房の屋根もほとんど見えない。この部屋にいると小さいながら全く周囲と放たれた気になって心持ちがよくまとまり落ち着きが得られた。東京にいると本を読んでいてもぼんやり考えていても朝寝をしていても昼寝をしていても何かしら後から追っかけられるような焦燥をなくするのが難しいが、ここにいればそれがないという静かな日々を送っていたことがわかります。そんな静かな日をその年の関東大震災が奪ったのでした。さて円覚寺の景色も100年前に比べるとすっかり様変わりしました。夏目漱石や安倍義重が今円覚寺に来たらきっと驚くことでありましょう。しかし今も同じように円覚寺と呼んでいます。そこに変わらざるものはあるのでしょうか。あるとすれば何でしょうか。それこそが父母未生以前本来の面目と名付けるものでしょう。それでは姿勢と呼吸とを整えてまいりましょう。まず両方の足で床をしっかりと踏みしめます。この大地に支えられていることを感じて足に力を入れて、よし立ち上がるぞという気持ちでお尻を5センチないし10センチほどスーッと持ち上げていってストンと下ろします。息を吸いながら肩をギュッと持ち上げていって吐くと同時にストンと下ろします。もう一度息を吸いながら肩をギュッと持ち上げていってで吐くと同時にストンと下ろします。最初一息、息を強く吐き出します。この時にはお腹の底に溜まっている空気も全部吐き出してしまうつもりで、胸に抱えている思いや煩いも全部吐き出してしまうつもりで、口を開いて一息強く、
と吐き出して口を閉じますと、鼻から新鮮な空気がいっぱい入ってまいります。おへその下下腹いっぱいに新しい空気が満ちて、さらに体の隅々まで新しい空気が行き渡っていくのを感じながら、ああありがたいな、嬉しいなと、この思わず微笑みがこぼれてまいります。そんな気持ちでその後は口を閉じて、ただ鼻から息が出たり入ったりする様子を静かに見つめて座りましょう。はい、ありがとうございます。どうぞ今日も良い一日でありますようにお祈りしております。